السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين は、イードの説教もしたので、省略した、今回は説教したいと思います。そのため私は、約束されたメシアのある引用を、紹介したいと思います。この引用に私たちは常に心がけなければなりません。信者の世俗との関係は広ければ広いほど、それはその人にとっての地位を示していることになります。なぜかと言いますと、その人の目的、それはディーン、つまり宗教であるからです。つまりその世俗との良好な関係もその目的がディーンであれば、それは良好なものであると言いますし、世俗との関係の目的はディーンでなければなりません。これは信者の印です。そして、世俗のすべてがそのディーンの配下に属するということになります。つまり世俗を手に入れることが最終的な目標ではなく、その世俗を得る目的がそのディーンの究極の目的を果たすためであり、そのディーンに奉仕をするためでなければなりません。もちろん、世俗をなぜ手に入れるのかというと、それはディーンのためであり、何か悪いことをして自分の現世を来世を台無しにするのではなくて、自分の来世のためにも、そして自分のディーンのためにも、私たちはこの世俗を手にする必要がありますが、世俗を入手する方法、世俗の位置づけも、それはディーンの配下でなければなりません。どこか目的地に行くためには乗り物が必要です。そして真の目的はその目的地に到達することであり、乗り物が目標ではありません。ですから私たちがこの旅でするときにいろんなものを持参しますけれども、それは無事に旅をして最終的な目標地に着くことができるようにするためです。乗り物やあるいはその旅の荷物が目的ではありません。このように世俗を手に入れるべきであり、その最終的な目標であるディーンのために世俗を得るべきです。神よ、私たちに、世俗のハサナを与え、そして来世のハサナも与えてください。つまり、このように述べています。約束されたメシア、神様は、この教えを私たちにこの教えは、ここにも世俗が先に置かれていますけれども、それはどのドニアでしょうか？どの世俗のことですか？それはどのドニアですか？ハサナダドニアが先頭に置かれたのです。つまり来世で良いハサナをもたらしてくれるハサナのことです。つまり、その来世でも利益をもたらすそのドニアを手にするということです。つまり来世で何か恥をかくのではなくて、つまり来世だけ、現世だけを、ドニアだけを追い求めてしまえば、来世では
恥をかくことになります。ですから、このお祈りに関して、私たちが理解できること、それは信者は常に世俗を手に入れる目的、それは来世でなければならず、そしてハサナダ・ドゥニアのこの言葉には、すべてのドゥニアの手段、その一人の信者、ムスリムとして必要なことが説かれています。つまり正しい方法でドゥニアを手に入れて、そしてその結果、その人に最大限の利益をもたらすものでなければなりません。他人の傷をつけてではなく、他人を傷つけるようなものではなく、あるいは来世で恥をかくようなことをしてはいけません。その世俗といっても、その人に利益をもたらす世俗だけではなく、人類にもそれ、利益をもたらすようなものでなければならず、そして、現世において、来世で恥をかくような行いをしていけません。あるいは他の人に、自分の家族や親族に恥をかかせるものではなく、綺麗な、純粋な人生、畏敬に満ちた人生、そしてそれを手に入れるために努力をすれば、現世においても来世でおいても、素晴らしい報酬を受け取ることができるでしょう。今日、世俗はそれぞれ自分の自己利益しか追求していませんし、そして民族単位、国家単位で見てみると、ただ自分の民族、国家しか見ていません。人類全体のことは考えていませんでし、そのため、そのような人々はどんどんと破滅の方向へ向かっています。このような状況下において私たちは、ドゥニアの、私たちはこのような状況下で、この方向に注意を向けなければならず、そうすることで私たち自分の現世と来世をより良くするものことにでき、様々な苦難から、災いから守られるでしょう。私が言ったように世界は破滅へと向かっています。どうか神様が私たちをお守りするように、どうか私たちが自分たちの行いを改めて、そしてそのために私たちよりもっとお祈りをすることができますように、説教でもどうか神様が私たちに真にこのハサナを手にすることができるように、そして素晴らしいお祈りをすることができ、そしてそれを神様が受け入れてくれるように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر